逗子葉山です。まもなく逗子葉山終点逗子葉山です。葉山長者ヶ崎方面ご利用のお客様は前より南口改札口よりバスを、 JR 逗子駅方面ご利用のお客様は後ろより北口改札口をご利用ください。本日も京急をご利用くださいましてありがとうございました。お忘れ物のないようご注意ください。